さあ到着いたしました宇和島の荻原邸にやってまいりました。めちゃめちゃ香ってますね。もうエントランスから、そうですよ、外観からめちゃくちゃ雰囲気素敵すぎないですか。ちょっと皆さん、こんな素敵な家って牛鬼ありますね。例の牛鬼、牛鬼ですね。そしてピアノ、これ世界地図で旗立ってるのは多分行ったとこじゃないかな。行ったところですね。これそれぞれ名前が入ってるんじゃない。え、これシルエットが春行ったとこ S で、あ、本物や。青い旗が春ですね。で K が母親ですね。で黄色が弟か。あ、素敵。もうこの時点で僕そう考えても結構行ってるな。僕緑やから、ね、緑なんで割と行ってる。そして素敵、この像もう中米のラテンアメリカの文化がこの辺り結集してますね。クワトロっすよね。クワトロサンポーニャ、すごいK なとこめっちゃ楽しい。これよくあの SCJ とかに展示されてる。そうっすね、コスタリカのパレーター。そして気になりますけど、この像父親が彫ったやつじゃないですかね。お父さんの作品、多分。お父さんアーティストなんですか。石膏なんですかね、なんか石膏アーティスト。これ子供の頃に同級生来たら言われてましたね家に友達遊びに行ってね、女の肌があるんで。めっちゃ楽しい家に作って、この像これがね、これここ何ですか。コリンコーションマジで見たことないですか。ちょっと素敵空間すぎて、カフェじゃん、完全にカフェですね。カホンだよ、そして角に椅子かと思ったら、ほほ、楽器ありすぎじゃないですか。楽器っぽいですね。ピアノに、ピアトロに、でカホンあって、ここは本当になかったっすね。11時やから11時やからまだそんな遅い。おせかいカーテン10。おっ、リビングです。全部出る。リビングにセリムでございます。お邪魔します。これもなかったっすね。完全にカフェですね。すっごいおしゃれ空間ですね。でこれあの荻原俊のダイエット用にちゃんとマシンがスタンバイして、え、おしゃれすぎない。いや、マジで多分これなかったんです。この上のやつ、このカフェの棚ね、これなかったっすね。全部ツイート棚が、僕の部屋よりこれなんかコーヒー器具あります。素敵すぎる。クレバーと、なんだこれ借りたウェーブっすよね。絵になりすぎるな。で、これベトナムコーヒーだ。カフェピュン、おー、そして大蔵プレゼントしたメジャースプーンも置いてくれている。置いてくれております。ごちそうが、ごちそう、もうあれ、おもてなしが。フラワーもある。フラワー、コーヒーをじゃあご両親が入れてらっしゃるってことですか。そうです、っていうことですよね。なんかすっごい美味しい香りが立ち込めておりますが、料理をどなたがしてくださったんですか。父親、まあ多分どっちも多分さっき立ってたと思うんで、二人が、そうですね。シェフいらっしゃらないですか。シェフ多分逃げ、クモの子散らしたように逃げてたもん。いやー、まああんまりね、こう映っていただいて、荻原少年どんな子供だったんですかみたいなもね、それは春分的にはありなんですか。嫌です、僕は。僕は嫌ですよ、基本的に嫌ですからね。じゃあちょっとそれはあの撮影の後に、そうっすね、美味しいお料理いただきながらちょっといろいろ私がね聞き出してニヤニヤしたいなと思いますけど。あ、そういえば、僕あの言ってたマフラーあの高校の時に編んだマフラー、え、あるかもしれない。僕の部屋、僕の部屋、はい、え、
けるかもしれない。ちょっと、え、探してみようかな。あ、お父さん、お邪魔してます。どうもすいません、急にずうずうしく申し訳ないです。内装が可愛すぎる件、どういう、あれはもうあの妻のプロデュースで、あ、え、私はもうお母さんがプロデュースして、はい、壁の色とかもすごい、あ、そうですね、もう色混ぜて混ぜて作って、ピンクが好きなんですけど、うんうんうん、あの家ピンクになるとちょっと別の店、お店になるといけないので、カーテンも結構派手な、はい、ちょっとどこか楽屋みたいな感じなんで、これちょっと失敗、カーテンのカラー、はい、めちゃくちゃ合いますよ。サテン生地でちょっとすごい素敵、はい、いやもうコロナ禍だったの で、ね、うん、とにかく家にいることが長かったので、確かに確かに確かに、はい、だからあのテラスも、テラスも、はい、え、まさかご自身でこう手掛けた、そうです、あれも全部あれベニヤ、あの合板にクロスを貼ってですね。そうなの、はい、作ったんですか。全部あれ作りました。すごい、はい、床も貼って、あ、すごいじゃないですか。とりあえず上がりましょうか。行きます。じゃあまだ楽器が、うん、はい、はい、ありますので、うえ、一応ここが僕の部屋やったんですけど、これ今開かないんですよ。だからどうした、開かない、開かない、電気がついて、こっちが弟の部屋なんですけど、ここと繋がってんで、お邪魔します。弟さんの部屋っすね。今日はいらっしゃらない。そう、あの今では出てます。でついに潜入です。新荻原の思い出の部屋。うわ、すげえことになってるな。マジですげえことになってるな、これ。え、つうか楽器すごいです。アルパ。あれある。物置とかしますね、アルパ。すごいね。南米、南米の楽器ですかね。中南米の建物です、ね。なんかそうだ、ハープ。だって多分ね、その言ってたあのマフラーが、例のマフラー。そう。僕がこう、あの初めて彼女に編んでプレゼントしたというマフラー、マフラー伝説のが、多分ね、僕この引っ越しの境で引っ越したって、うん、で荷積みしていらないものを全部ここに送ったんですよ。だから多分この中に多分入ってる気がするんすよね。すごい。え、それいつぶり？いや、いつ以来開ける荷物なの？3年でしょうね。これ野球のグローブ。グローブ、これはありますね。で、漫画とか。利根川ですね、これ。利根川。最高ですよ、これ。利根川出てくるってことはそこまで前じゃない感じするけど。え、これ何？これは、論文？これは僕が書いてた。愛の力によって運ばれたコーヒー。その恋は少し苦いものだ。あ、これ、あれっすか、これ僕が書いてたコーヒーエッセイっす。マジですか。おー、はいはいはい。パリエッタのエピソード。2019年、はい。あの、だからブラジルにコーヒーを運んだ人の。すごいじゃん。はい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 。フランス領からポルトガル領にコーヒーが渡ったエピソードが、え？旬荻原の作品？これ多分僕が書いてた、石光商社。石光が、使ってるコーヒーを多分題材に書いてたな。懐かしい、そのエッセイ。5、6まで書いてたんですよ。下書きも。下書きも。いろんな貴重な資料が出てきますね。お、あった！あ？来た！あった！結構し、結構上にあった！来ました。伝説のマフラーが。うわぁ！いい色。可愛い色してます、すごく。重ためのね、ちょうどだから、160ぐらいか。相当ですよ。わぁ、え、初めての編み物ですよね。初めての編み物です。これちょっとね、ずっしりきますね。結構重量ありますよね。このあの、糸の重さだけではなくて、込められた気持ちの重さが、ずっしりきます、ね。重すぎる。すげえな、これ。めちゃくちゃいい仕上がりじゃん。手編み感も満点だし。やっぱ、なんていうか、ちゃんとしたやつの、ちゃんとそうっすね。手触りすごい。すごい伸びる。自分で一回巻いてみますか。どんな感じか。ハウスそれ、これ知らんかな。いい色。いい色。いいですよ。これ。え、これはやっぱりまた
世に出した方がいいんじゃないですか。キモすぎません？いや、自分で編んだマフラーつけてる男ですよ。やばいでしょ。誰かにあげよう。誰かにあげよう。これマフラーとして見たときにすごい素敵ですよ、このマフラー。色もいいよ、ね。でも、色もいいし、ね。これはちょっと持って帰ろう。まさかこんなすぐ。ほんまに、そう、下まで行くかなと思ってたら、憩いの方がったら、え、持って帰ろう。それ何ですか、それ。アルパちゃんちょっと撫でて。ああ、思うの。誰が弾いたの？母親っすね。何ですか？中、多分コロンビア行くときにこれ、これどうやって持って帰ってきたの？コロンビアからこれ。本当にそうだよ。エアハウスかね？コロンビアで弾いてたってこと、はい、そうっすね。アルパといえば、あの、モリエンドカフェですよ。ああ、モリエンドカフェ。ケケケンケケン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 ってやつの定番ですよね。このギターかっこいいね。これちょっと、はい。復活させたら。復活させたら、え、めちゃくちゃいい楽器。スチールや。めっちゃいい楽器。重い。これじゃあちょっと後で下で。そうっすね。とりあえずこれが見つかったら僕はもうこれでいい。なんか本当掘り出したらいっぱい出そう、そのエッセイとか。とこれ友達からの寄せ書きですか？どれですか？うわー、これ先生から。これボゴタ日本人学校で終わる時のあれですけど、うわ、焼けて、もう文字が消えてますね、日焼けで。ボゴタ日本人学校時代。そう、ボゴタ日本人学校、まあ本当だ。すげえ日焼けで。あと僕の学力テスト、2年生の時の学力や。これはあの全部モザイクでお願いします。え、全然いいっすよ。いや、偏差値、え、偏差値、お、やばないですかこれ。なかなかだ。数学の偏差値38ってやばいな。いや、これ上は素点の方ね。あ、素点か。あ、下が偏差値か。あ、そう考えると英語が終わってるんか。はあ、国語はもう生まれ持って得意だった、ね。国語はいけてるんだな。文学少年だって話でしょ。昨日もあの小説の話でえらい盛り上がったじゃないですか。ああ、そうっす、確かに。出できるチーム。いやー、ちょっと宝の山から旬出てこないけど、我々あのご馳走の方に移動したいと思います。そうですね。いや、今日はありがとうございます。この最高すぎるカフェスペースで、はい、お二人でいつもこう夜素敵なバータイム楽しんでます。そんなあの、そんなことはないです。本当、はい、3年ぶりに帰ってきて、うん、家がカフェになっていったの、うん、変わってます。実家はなくなってます。本当に楽しいファミリーですね。でもちょっと今日はあのピッチャーズってスコットランドのお酒を、はあ、ティーチャーイメージでこうバッチリです。ああ、そういうこと。ちょっとティーチャーってそういうこと。いやー、今日はありがとうございます。お邪魔します。ありがとうございます。失礼します。いやー、召し上がれ。いやー。ああ。しゅんくんはもうボータの小学校行ってたって話を聞いてて、そうですね、長くなりそう。コロンビアでしょ。はい。コロンビアにお仕事でこう。赴任してらっしゃったんですか？そうです。日本人学校 の、うん、あの教員で派遣をされてですね。ボゴタの日本人学校の先生をされてた。そうです、はい、お母さんもその時は一緒に行って教員を辞めて一緒に行かせてくれ。でも元々先生ですもんね。その昔かなり昔。ティーチャーズぴったりしちゃうんですよ。彼が今やってるコーヒーの世界の仕事の仕方とか、はい、YouTube でも微細を放ってるじゃないですか。あの存在感っていうのは、はい、他の人が持ってない何かを持ってない。そのルーツを探る旅ってことで今回この保護者面談何やねんこれ。この三者面これ三者面談、四者面談ですね。ガチガチの保護者で面談やからこれ。そのコロンビアにこう皆さん住んでた時代のなんかこう記憶みたいなのっていうのはすごいこう重要なものとして残ってるんじゃないですか。赴任して行った日がちょうど雨で、うん、あのエルドラド空港に着いた時が、うん、もうすっごい雨だったんですよ。ドラマ始まりました。もうそれであの、うん、あの出るとですね、うん、ガラスに、うん、
もう現地の人が、うん、みんながこう張り付いていたのがすごいイメージが。エルドラド空港出ると、はい、僕も、あの行ったことあるので、はい、想像してますけど、もう夜のところみんなバーッて、うん、タクシーの運転手とかじゃなくて、じゃなくて言われたのは気をつけろ、あれはあの泥棒が多いぞって言われた。あ、それ到着した初日、記憶あるんですか。いや、そこはマジでないですよ、ね、眠かったってことね。ですかね、だってニューヨークで乗り換えて ヒューストン。いや、でもね、そういう経験はちょっとなかなかできないし、うん、こうあのトランシーバーでですね、うん、向こうの校長先生と、うん、まあ、あの現地の人とか、あの、うん、まあ、ボディーガード、うん、エスコルタっていうボディーガードたちがこういてですね、うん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 、で車に乗せられて、うん、もうそそくさとこう空港を出たって。だって何年前になる？20年後ちょうど20ですね。僕が6歳の時なんで、2005年に帰ってきます。うん、2002年から2005年、うん、20年前ですね。僕がコロンビアに行ったのがまだ4、5年前だから。ああ、だから20年前ってかなり一番気をつけなきゃいけなかった時代。そうですね、あの、うん、危ない時でしたね。どうしてそのポジションと抜擢されたんですか、お父さん。完全にラテン系だってことか。そうなんです。周辺に知れ渡ってたってことなんですね。門下の方にあの、うん、これはどうやって選んだんですかって聞いた人がいてですね、はいはい、そしたら、うん、あの家族構成とか、はあ、教科とか、はあ、あ、まあ、いろんなことを加味して決めてるって言ったんですけど、その質問した方がそこに耐えれそうな人が選ばれたんじゃないですかって、そんなことは決してありませんって言われましたけども。でも結局かなり順応して。そうですね。で、あの今日ここに向かう途中の車中で、はい、当時の小学校時代の思い出の話いろいろ聞いて、うん、またそれはあの彼のチャンネルで上がるんじゃないかなと思いますけど。避難訓練の話とか、うん、そうですね、バスジャックのあれですね。バスジャック訓練は、うん、もう必ずやるようにしてます、ね、バスジャック訓練ね。銃声の危険。あ、やっぱ銃声の危険か。あ、やった気がするって言ってたんだけど、リボルバーとか、うん、ライフルとか、うん、まあその自動操縦とか逃げ方が違う。あ、そう、やっぱ、おお、そう、覚えてる。今でこそ、わあすごいみたいなね、ちょっとつまみにして申し訳ないですけど、当時はだってそれも命かかってるわけですからね。その緊張感の中で小学校時代ここ太田小学校を過ごして、うん、で帰ってきて宇和島で、そうですね、ね、この田舎で、ね、磨かれ方は何だろうなって思うんですよ。多分日本中のコーヒーファンがそう感じてるんだと思うんですけど、まずはエプロンの付け方からして、姉は業務に必要な最後洗ってるんだけど、なんか音楽にあふれるファミリーだったんですね、ここで。音楽はあんまりしてない。音楽は、ま、踊り踊りもしてない。踊りもできないですよ。カラオケとか聞いたことありますか。あ、ある、一緒に行ったんです。なんと、もしあんなことになってるんだと思って。あ、あのユーミンの件、ユーミンの件をちょっと置いといて、かなり上手かったですよ。ボゴタに運転燃えてきたのかっていう感じ。いや、このご両親の楽しい雰囲気と、この家に立ち込めてるハッピーなオーラが。シュン君、家では結構上手に喋られるんですね。話さないですね、僕は。学校の頃でも普通、うん、高校生の頃で、まあ、でもあの、うん、高校の時から痛い話はよく聞きました。たくさんあります。あの、バスケ部だったんですよね、はいはいはい、あの冬寒い時みんなで、うん、まあ、部活終わって部室で着替えて、うんうん、暗くなって、暗くなって、うん、で、あの、出ました。で、高校がこう、ブレザー、茶色いブレザーで、はい、ね、ベストとかも着て、うんうん、で、なんか自転車置き場で乗ったところ、うん、なんか下のなぜの友達の同級のやつが、おい、お前、下ズボン履いてねえぞ。ありましたね。あんな、この両親からの僕の最高の。ブレザーにネクタイもして、ネクタイをしたアンダーがもうあのズボンじゃなくてあのパッチみたいなやつで歩いて行ってたっていう。でしたね。いや、そういうエピソード満載で、うん、え、でも帰ってきても結構静かなんですか。
家ではこのはしゃい。ご両親めちゃくちゃにぎやかなムードで。でも結構もう、うん、結構口うるさく言ってたんで、ギャギャ言うから、ちゃんとそこは吐きなさいよ。俺はね。あとなんかバスケ部のなんかってなんか、ね、バスケ部ネタ？うん。バスケ部のジャージって、うん、ボタンがこう横にあるの知ってます？バッと全部シャークがアップしてなんとなく試合出れるように。ハーフパンツを履いてて、はいはいはい、でこうアップしたら、うんうん、バラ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 、はいはいはい、すぐ出るんですよね。で、なんかある日のね、部活でバラバラバラっとしたら、下にハーフパンツ履いてなかったそのまま下着だったそれネタでしょ当時から体張ってますね、やっぱり今の YouTube でもね荻原といえば、懐かしいですね、戦い方が体張ってるなってみんな思ってると思うけど真夏の日で、その日は長ズボンで一日プレイして脱げないんで、いやなんかこう荻原俊君のこのムードとこの家の雰囲気がなんかどうも自分がこうどう飲み込んでいいのか僕が一番やる3年のうちにこんだけ変わってワンダーランドに今来てる感じですよね。え、実家なんでしょう。実家のはずなんですかねそんなに変わってないんですよ。こっからこっちが、ここが変わった。めちゃめちゃ楽しい。さっきもダイニングの方ちょっと変わってあげて、はい、にぎやかなラテン系の音楽かかってたじゃないですか。ああいうムードなんでしょうね、家が。まあ音楽僕は聴くのは好きなので、はい、じゃあもうやっぱ心の中ではこうビート刻んで心はウキウキ踊ってるそれをなるべく見せないようにしている荻原俊。あ、家ではどうですか。いやいや、普段から普段から普段から心の中でマラカス鳴ってる実は鳴ってるのか鳴ってそうな気がするなんかうん、なんかクールなんだけど常に遊び心がある。あー、クール&ファニーですか、ね、まあでも目立つもんですかね、好きだったね。そう、まあ、聞きましたよ、生徒会長に立候補して落ちた件ね、はい、それが聞きましたよ、はい、副会長で、副会長にもなってない、副会長にもなってない、なってない初期に、ね、いやー、ほんと今日はありがとうございます、ね、お邪魔しちゃって、はい、じゃあ、コーヒーの YouTube でまた対決することあると思いますけど、はいはい、ね、まあ、温かく見守って、こちらこそですもん、指導よろしくお願いします。いや、あの荒削りの具足がというあのおはがきいただいてもう心揺さぶられましてですねその言葉が、いや具足がっていうのはそれはもうお母さん以外ね、あの語れないお言葉だと思います。荒削り感が彼の魅力じゃないですかすごくない荒削りは魅力ですよ、もう素晴らしいなとでも動画は見られてるんでしょ。動画を見ながら、うん、もう言いたいことがたくさん出てきてですねえ、電話とかするんですか。もうちょっとエプロン下げなさいよみたいな。いや、エプロンそれはいいの、字が間違ってるスペルが間違ってる気になって、それは連絡来るの。来ます。来ますか。そこはダメ出しが行くんですけど、うん、もううん、そこでもう、もう、言っても、ね、そのね、こちらも、それを直す直さないは、ね、自由です。いや、もう間違った情報とかが流れると、ハラハラして。いやー、まあ間違った情報ってことはないと思うんですけど、いや、まあでも彼らしさがね、もうみんな楽しみにしてるし、私もすごいね、彼が何をやってくれるのか楽しみにしてる一人で、また今後ともよろしくお願いします。皆さんに助けていただいて、今日本当どうもありがとうございます。ありがとうございました。それで皆さんもお付き合いいただきましてどうもありがとうございます、はい、それでは皆さん、はい、ハッピーなコーヒーライフを。では、いや、これが侵略される恐怖かやめてくれこの空気本番
家。いい夜ですね。めっちゃ雰囲気。